皆さんこんにちは。衝撃の芸能 TV のお時間です。元フジテレビのアナウンサーで、現在はフリーのアナウンサーやタレントとして活躍している中井美穂さん。中井さんはヤクルトスワローズで選手や監督として活躍された古田敦也さんとご結婚をされていますが、お二人の間には子供がいません。その理由は何なのでしょう。今回は中井美穂さんの経歴と古田さんとのご結婚や中井さんが患った大きな病についてお話ししたいと思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは中井美穂さんのプロフィールからご紹介します。本名古田美穂、生年月日1965年3月11日出身地アメリカロサンゼルス。身長163センチメートル、血液型 O 型。中井美穂さんは1965年にアメリカのロサンゼルスで生まれました。1歳の時に日本に帰国し、世田谷区立玉川中学校を経て目黒整備学園高等学校に入学。高校では演劇部に所属していたそうです。高校卒業後は日本大学の芸術学部放送学科に入学します。中井さんはインタビューで、日大の放送学科に進学した理由を、高校時代はむしろラジオを一生懸命聞いていました、 NHKFM とかがすごく好きだったので、そういうのがやりたいなと思って、それで日本大学芸術学部放送学科にと話しています。大学では手相研究科に在籍していたそうです。本当に放送に関わる仕事に携わりたかった中井さんは、大学時代には NHK ホールの場内アナウンスのアルバイトを4年間続けていたそうです。他にもジュノンの読者モデルをしたり、宮古昆布の CM 収作ビデオに出演しています。中井さんはラジオ DJ になりたかったそうですが、その年には採用がなかったため、興味本位と先輩に面接の勉強になると言われたことでフジテレビの入社試験を受験します。フジテレビの入社試験ではお化粧をせずにすっぴんで臨み、当時の鹿内春を会長に、入社試験で化粧しなかったのは君が初めてだと言わしめた中井さん。さらに面接では自身の興味があることを5分間話さなければいけないところ、3分で終わってしまったそうです。そのため残りの2分間はなんと堀ちえみさんの歌を歌ったそうです。それでも試験に合格し、大学卒業後の1987年にフジテレビにアナウンサーとして入社。入社した1987年には深夜番組の6栄冠で日本放送アナウンサーの上柳雅彦さんと MC を担当しました。中井さんはもともとアナウンサー志望ではなかったこともあって、入社後の研修で苦労をされたとのこと。入社当初は腹式呼吸ができなかったそうです。翌年の1988年にはテレビ番組プロ野球ニュースの土曜日と日曜日を担当する番組初の女性メインキャスターとなり、1994年3月までの6年間を担当しました。それまでのプロ野球ニュースは全て男性アナウンサーが担当をしてきましたが、中井さんを起用したことで番組の人気が上がり、以降は女子アナウンサーがスポーツ番組で多く活躍する場面が増えました。そういった意味では中井さんは女性アナウンサーのスポーツ番組出演の先駆けともいえる存在になります。中井さんはプロ野球ニュースのキャスターに抜擢されるまでサッカーは好きでしたが、野球にはあまり興味がなかったそうで、四死球を四死球と呼んでしまうなど野球の知識は乏しかったようです。そのため当初は大谷昭彦さんや平松正治さん、矢沢健一さんらの解説者陣にサポートされていましたが、徐々に成長して評価を高め、1992年からは土日だけでなく平日も担当するようになりました。1989年にはテレビドラマ同級生にて安田成美さんが演じるヒロインの友人役としてレギュラー出演。緒方直人さんや菊池桃子さん、石田純一さん、山口智子さんなどの豪華俳優陣と共演したことで大きな話題になりました。当時テレビ局の会社員である現役の女子アナウンサーがゲスト出演ではなく重要な役を与えられた上にレギュラー出演するということは前例のない出来事だったのです。こうした中井さんの活躍は女子アナウンサーがタレント化するきっかけとなり、女子アナタレントの草分け的な存在とも言われています。
1994年10月から1997年3月までは、音楽番組夜のヒットスタジオのスペシャル番組の司会も担当。他にも平成教育委員会などのバラエティ番組や FNN スーパータイムのスポーツキャスターとして活躍をし、当時のフジテレビを代表する女子アナウンサーの一人となりました。そして1995年に当時ヤクルトスワローズの選手だった古田敦也さんと結婚。それと同時にフジテレビを退社しフリーアナウンサーとなります。フリーとなった同年の大晦日には審査員を務めていた古田さんと共に、短い時間ではあるものの NHK 紅白歌合戦に出演し、こちらも話題となりました。フリー転身後はアナウンサーとしての仕事だけではなく、バラエティ番組へのゲスト出演やコメンテーターとしての出演も多くなっています。プロ野球のスター選手だった古田敦也さんと結婚した中井美穂さん、今でこそプロ野球選手と女子アナウンサーの結婚は定番となっていますが、実は中井さんと古田さんの結婚がその先駆けと言っても過言ではなく、この2人以降多くのプロ野球選手と女子アナウンサーが結婚するようになりました。では結婚のきっかけは何だったのでしょう。2人の出会いは、中井さんがプロ野球ニュース担当の同僚のアナウンサーから誘いを受け、古田さんと3人での食事をしたことがきっかけだったそうです。1993年の夏頃から交際が始まり、1994年2月にお二人の交際を週刊誌が報じています。この報道に対して中井さんは、良いお友達としてお付き合いさせていただいています、結婚は全然考えてないですと答えています。その後、その年のシーズンが開始してすぐに古田さんが人差し指を骨折。その時に中井さんが長期戦線離脱をした古田さんの姿を見ているうちに、2人は結婚を意識し始めたそうで、1995年の12月に入籍をされました。お互い仕事が忙しく、夕食を一緒に食べられない日も多かったそうですが、古田さんは中井さんが夕食を用意できないことについて、お手伝いさんになってもらうために結婚したんじゃないんだからいいんだよと言ってくれると明かしています。食事は各々でとっているらしく、中井さんは、夫婦にはいろいろな形があって、我が家はその一例に過ぎないと語っています。仮面夫婦説や離婚が噂されたこともありましたが、25年以上経った今でも円満な夫婦生活を送っているようです。そんな中井さんと古田さんですが、お互いに子供が好きだったこともあり、結婚当時は子供が欲しいと語っていたそうです。しかし2022年に結婚27年を迎える2人の間には子供はいません。その理由は、中井さんがある病気を患ったためだと言われています。お二人が結婚して7年目の2002年、中井さんが子宮筋腫を患い、筋腫部分の摘出手術を受けました。子宮筋腫は子供ができにくくなる原因になると言われており、中井さんは手術後に不妊治療を受けていたこともあったようです。中井さんは子供ができないことを申し訳ないと思い、古田さんに離婚を切り出したこともあったそうです。しかし古田さんは、愛しているから離婚はしないと引き止め、今でも変わらない良い夫婦関係が続いています。2002年に子宮筋腫を患って、手術をした翌年の2003年、中井さんを新たな病魔が襲います。その病魔とは、腸が破れるほど重度の腹膜炎で、腸の一部を切除してつなげる手術を受けなければならない状態でした。そしてその手術を受けるためには、1年もの間ストーマという人工肛門をつけなければいけなかったのです。人工肛門は便意がわからなくなり、排便をコントロールすることができなくなってしまうため、思わぬ時に便が漏れてしまうという恐れがありました。ですが、驚くことに中井さんは人工肛門をつけていながら通常のテレビ番組の収録をこなし、さらには海外で世界陸上の取材を行ったり、温泉のレポートをするなど、以前と変わらず仕事をこなしていたそうなのです。収録中は便意が分からず、排便がコントロールできないため、かなり神経を使ったといいます。中井さんは人工肛門を装着したことで、自分の臓器を実際に目にし、なかなかできない体験で自分の体に親しみが出たと話しており、
まるで自分の子供のような感情が出てきて、働いてくれてありがとうと感謝していたと語っています。1年後には無事に手術をし、現在は全快しているそうです。この時の経験を生かしたいと、今では大腸がんの啓発活動に積極的に携わっています。このことを公表した理由は、大腸がんの患者さんの支援活動をするようになって、自分のことも隠さずに話した方が親近感を持ってもらえると気づいたんですと話しています。いかがでしたか？スポーツキャスターやドラマに出演されたりと、当時の女子アナウンサーでは異例ずくめの活躍をされていた中井美穂さん、フリーに転身後もそのバイタリティとフットワークの軽さで様々な仕事に取り組まれていますね。子供を諦めて2人で過ごすことを決めた旦那さんである古田敦也さんと一緒に、これからも仕事を頑張りつつも素敵な夫婦でいていただきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録していただくと次の動画も見ていただきやすくなります。それではまた。